よ。やばいな、マジで。うん。風、めっちゃ強い。うん。座っていい？よいしょ。ガタガタ言ってんじゃん。怖いよね、これ。だいぶ台風近づいてきた。な、女の子一人やったら余計に。よかった。呼んでくれて。ほら、前、おいで。そう。後ろから、キューって抱っこしててあげる。大丈夫？な、大丈夫よ。隣にいるから、キューってしとくから。よしよし。な、俺がいて安心してくれてるんだって。なんか食ってきた。ねえ、さ、近いうち